Konnichiwa. Akurasuno Shidiku desu. Akurasuno Tia desu. これから会話発表したいと思います。どうぞよろしくお願お願いいしまします。す。皆さん、お元気ですか？元気です。ここで座ってもいいですか？はい、どうぞ。何をしますか？日本語を勉強します。今何時ですか？ 2時半です。今何曜日ですか？今、月曜日です。今何日ですか？今、8日です。皆さん、はい。どこから来ましたか？フロラから来ました。なんでここへ来ましたか？バスで来ました。何時間どのくらいかかりますか3時間ぐらいかかります。シティさん、はい、どこから来ましたか？パティから来ました。なんでここへ来ました？ベイクで来ました。何時間どのくらい来ましたか30分ですかかります。どうどうもありがとうございます。